音が止まらないですね。なんです。もーちゃんに乗ってます。前回のキキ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 っていうやつですね。これです。はい。この音が止まらないですね。ってな感じで、キリキリ言ってたやつを解消すべくですね、予備のキャブの方に、一応変えました。あんまり症状はそんなに予備のキャブに変えたところでキャブ自体がそんなに悪かったわけではないので、実際はあまり関係ない状態でしたね。まあともかく定速だけ今、ちょっと合わせてる状態で、ゾイルをまた入れて、キリキリ音、やっぱ消えますね、ゾイル入れるとね、キリキリっていうのは、必殺のプラグ抜き、上からチュパチュパ攻撃をやりまして、で、ゾイルを入れて、それで、キリキリ音はなんとかと、ちょっと今高めになってきましたけど、1300、500なのね、1400プラスマイナスっていうところで、一応基準の、ものですね、やってますという感じですね。で、なんかやっぱりちょっと気になるんで、ゾイルの1対1ですねをまたちょっと上から少し入れてみました。はい、どんな感じなのかちょっとやっぱり4000ぐらいの時に4、5000大丈夫ですね。乗れるぐらいにはなりました。やっとですね。で、今日はとりあえず本当全部一応組み立て終わって初です。なのでちょっとお蕎麦屋さんとかに行ってお蕎麦を食べて、7種で大丈夫かどうかの確認ですねをしていきたいと思います。これちょっとつけちゃいましたあとミラーですね、試行錯誤の上、これ結構見やすいこういうミラー、をつけまして、徐々に完成でですね、で、コメントをね、いただいた、同じ、CRM、AR でやってらっしゃる方なんですけども、いただいた方なんかですね、やっぱりね、この車種は腰上必須ですよというふうに言われましたので、腰上やるんだろうな。全
全然調整なしでいけるの。おそうだおそうだ、なんでかな。到着、お蕎麦屋さんを後にしまして、天気がいまいちなんですが、まあちょっと石上に置いてね、調整みたいなことができればなと、思いますんで、ちょっと石上方面向かってみたいと思います。ファンともうほど遠いで、こんな音で4000回ってますんでね、なので全然本調子、これね、ちょうどそのから上がいいんですけど、ここです。まあ、使っちゃいけない場所なのかこういうものなのか、前はなかったような気がするんですよね。薄いんで、反対転開けます。完全閉まってる状態だったよね。エアスティー、それでこの調子良さなのね。一回転上げたら平らまで持ってるんじゃないかな。よいしょ。
かに薄いです。よいしょ。これで1回、じゃあ半回でどうでしょうっていうことだね。燃え方おかしいよな。まあこんなもんっすね。無言でずっとあれですけど、つけ方もやっぱりバラバラってね、っていうわけでもなく、結構回りますんでいいと思います。調子いいと思います。この状態であれば一回そうですね、灯油持ってってもいいのかなっていう気に今ちょっとなってます。で、まあ、痛い目合わなければいいんですけど、大丈夫そうですね。もしこれでこの後、まあ今日は良くてもキャムの設定のやばいのは、今日良くて明日いいかどうかわかんないですよ、なんですね。で、正直な話、今日思ったんですけれども、やっぱこう温まった時にこう設定してるじゃないですか。でね、冷えた時に、まあそれこそ一発でかかるから調子いいですっていうやりますけれども、冷えた時チョーク敷いてどうなんかなと思ういう気がしますけどね。もうちょっと薄くなるときはどうなんだろうな。やっぱり夏場用のやっぱりキャブセットっていうのは持ってなきゃダメかもしれないですね。